はい、皆さんこんにちは。こんにちは。こんにちは。北地の国不思議探検隊隊長のカックンです。副隊長の美奈子です。今年新年から行きましょうかね。2024年明けましてね。明けましておめでとうございます。おめでとうございます。今年初めての北関東座談会です、今年も飛ばしていくんでよろしくお願いします。ブイブイ行きます。ブイブイ行きます。今日はね、あのいつもより、いつものメンバープラスゲストが2人ほどプラスいるのでちょっと来てますのでね、はい、なんか愛の手が入ったりすると思うんですけど、よろしくお願いします。はい、わかりました。今年はね、でも1日からね、うん、能登の能登半島の地震がありまして、はい、びっくりしましたね。うん、ちょうど俺ね、石上山って山あるでしょ、うん、あそこに梅ちゃん犬連れて散歩に行ってたの、うんうん、そしたら山の頂上行ったらば、うん、ヒュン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 鳴り出して、うん、地震だよと、うんうん、どこだと思ったら能登半島だと、揺れた、揺れましたよ、少し、うん、少しね、私がいるとこ震度 1,2 かな。でもなんであれ気がついた、うん、47ハッピー、あ、ここを4だったんだ、北町宮、4って揺れるよね、4揺れる、うん、結構すごい揺れる、結構揺れるよ、うんうん、ひどい揺れる。ここは旧宮村は2ぐらいなんだよ、うん、大宮の方が4なんだ、そう大宮揺れたのかなんだね、うん、ここは茨城で一番岩盤が一番硬いところ、うん、だから311の時も揺れは他に比べたら少なかったけど、うん、今回揺れましたよ、少しゆらなんか北風が吹いてきたなっていう感じでガダンガダンって東京はね、3だったんだよ。あ、3だったの、うん、あ、分かったの。いや、分かった、俺はね、うん、運転した私は分かったんだけど俺、僕、私、うん、なんかね、武道館でコンサートやってた人が、うん、すごい揺れたっつって、途中でコンサートが止まった、中断になって、うん、1回、なんかいろんな調査とか点検が入って、うんうん、なんか1時間2時間待たされて、またスタートした、結構揺れたって、そんな揺れたね、東京の一番都心はね、うん、でそのほらニュースあったけど、あまり詳しいこと最初分かんなかったじゃないですか、うんうん、でもX の中ではもう少しずつその投稿が始まって、うん、なんかそうそう津波とか、うん、あと火事とか、うん、それとかなんか動けないから助けてどこそこにいますとかっていうの多かったよね。あれ嘘っぽかったよね、なんかね、やっぱり、うん、だと思う。ああ、そうじゃないかなと思った。本当の人もいたみたいじゃない、うん、いや本当の人もいた、本当の人もいたみたいだけど、うん、その嘘投稿もあったみたい、そんな感じだね、うん、震度7強とか、そうそう、なるほど、もう尋常じゃないじゃん、うん、東日本大震災より揺れてんだから、だよね、震度自体は、うんうん、揺れ自体はね、うん、そうだけどこっちで感じたのはもう3分間のね、うん、揺れ経験してるから、長かった、あれよりひどいのはないだろうと思ってたけど、うんうん、東日本の時は結構揺れたよね、揺れた時はガンガン揺れてた、ガンガン揺れてた、この辺も揺れなかったんですけど、うん、東日本の時あれ、それから始まってさ、うん、まあ、あれもなんかハワイの、うん、マウイ島の、うん、レーザービーム光線の攻撃と同じような噂が立って、うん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 、輪島の火災はね、そうだから輪島のね、朝市のところが綺麗に線引いたみたいに、なんか四角くこうね、焼けてたから、一角がね、一角がね、だからマウイ島の火事みたいな焼け方、まあね、見た感じ、うん、まあ、それでスマートシティをね、うん、作るために、そう、マウイ島はそうだったんだよね、うん、あれは日立製作所でスマートシティを作るっていう計画があって、うん、それでああいう山火事を起こしたんじゃないかなって噂が飛んでたけど、うん、じゃあ能登半島も同じくスマートシティを作るみたいなことを言ってるツイートがあったんだけども、うん、あそこは加賀市かな、うん、加賀市っていう市があるんだけどね、うん、そこがその指定地にはなってるんだけど、うん、輪島はなってないんだよね、うんうん、だって輪島の方にスマートシティ作ってもしょうがないもんね、人もね、うん、取ったのに、うん、だってスマートシティはもう朝市ですごい潤ってる地区だからね、うんうんうん、僕ら秋行ったんですよ、去年の秋、そうだよね、うん、そういえば、うん、で僕らがお土産屋で買った、うん、そのお土産屋がね、焼けてるか焼けてないかの上空写真でね、うん、確認して、ちょっとギリギリのところなんですよね、そこで、うん、でまあそれもあるし、だからその火事じゃない、地震の後ね、
火事の写真とかツイッターとかであるでしょ、うんうん、変な写真あるんだよね、なんか、うんうん、車だけ溶けるように焼けてて、うんうん、でもガレージは焼けてないよ、うん、なんかそういう写真が出てたね、うん、上がってた気がする。それハワイでもそのだったやん、そうそうそう、車だけ焼けるとか、あと、うん、あの海にある船だけ燃えてるとか、うんうん、なんか変な焼け方してんだよね。でなんかあの通行止めになってたじゃないですか、結局地震の後火事があったり津波があった後に能登に半島に入んないように通行止めになってるっていうその噂だったのあれね、別に本当だったわけじゃないし、うんね、あれだって結構 YouTuber とか、うん、どんどん入ってたもんね、うん、あの菅野さんも入ってたし、うん、そうだね、入ってた、あの車でひゅいひゅい全然渋滞もなく入ってたし、うん、で金沢のキャバクラ行ってたなんてね、そう、菅野さんも言ってたよね、うん、キャバクラだ、キャバクラ空いてたよなんて、あの人もキャバクラ行って遊んだと思わないでください、僕はキャバクラ行って情報仕入れたんですから、うん、言ってたよ、1万円なんか失礼な人だよ ね、 ね、情報がね、まあ表メディアとそのネット情報がね、うんうん、また全然違うんだよね、うんうん、だそれすごいなんかデマみたいなのも多かった、デマ多かった、そうそうそう、で、あの結局そのあそこに取材に入ったのは、うん、BBC っていう海外メディアが、うん、あの世界に発信してたね、一番 BBC のが分かりやすかったね、うん、分かりやすかった、うん、でこう入ってたしね、うん、なんで日本の報道は入ってかないのか、海外メディアはみんなね、ドローン飛ばしたりね、そうそうそう、そうなんだよ、あのちゃんとやってたよね、やってんだよな、で、うん、海外でちゃんと報道してるんだよ、うん、でそのニュースが逆輸入されて日本で流れる、うん、そうそうそう、でなんか日本はドローン禁止とかっていうふうには NHK は言ってた気がするけど、うんうん、そうだから、そういういろんな情報ね、うん、そう逆輸入しても日本じゃ報道しないんだよね、そうで、だから次の日起きたあの飛行機事故あれじゃん、うん、そうね、飛行機事故、うん、羽田の羽田空港、ね、おかしいでしょ、あれ2日に、おかしかったでしょ、おかしいって、そういう陰謀なんか別にしても、うん、あれはやっぱり国の怠慢だよね、うんうん、あの管制塔の怠慢でしょ、言ってみたら管制塔もそうだけど、うん、あのね、飛行機にあの衝突防止なんだっけ、なんとかあれついてんの、ついてんの、あれで海上保安庁の機には、うんうん、あのT キャスっていうのは T キャスまではついてるんだけど、うん、今だいたいアメリカの方では、うん、その水平面っていうか、うん、いるでしょ、滑走、うん、あの空港の中に行った時も、うん、なんとかというシステムの機械があって、うん、それを義務付けられてる、うん、でどこに何が止まってるか、うん、飛んでる方の飛行機でも分かると、飛行機から発信はしてるね、だけど日本の飛行機はあの大手の JAL とか、うん、まあ、ああいう大きいとこは、うん、やっぱついてるんだけど、うん、ああいう保安庁とか、うん、なんかそういうちっこいとこには、うん、いやだから、ね、自衛隊とか、うん、コストなんですけど抑えて、うん、そういう最新のシステムつけてないんですよ、うんうん、だから、うん、よく考えてみると、あれ本当に国の怠慢で起きたのかな、人災ですよ、人災でね、うんうん、だからあれ自衛隊がね、そういう信号を見落として入っちゃったからみたいな、ね、自衛隊の責任みたいになってるけど、うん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 、あれ海外メディアだと全然違うからね、海外メディアだと、うん、もうそもそも去年のね、うん、12月何日かに、うん、その滑走路にこう間違って入った時に警報器が鳴るシステムがあるんですよ、うんうん、それがね故障してたんですよ、え、故障してたのを、うん、去年の12月から放置してたんです、そうみたいな、そうなんです、注意してなかった、それダメじゃんね、とそれがちゃんと動いてれば、うん、間違って入ったんだとしても、うん、ピーピーね、まあ、警告音になるよね、で、うん、こっちの飛んで降りてくる飛行機にも知らせるから、うんうん、事故起きないんですよ、うん、それがもう壊れててまだあの補修してないっていうのを外国メディアが突き止めてるんですよ、で外国 CNN とか、うん、そこだと報道してるんですよ、うん、いやそれがさ、まだ飛行場だからあれだけど、その辺の踏切でさ、まあ、ピーピーなんなかったとか遮断機降りなかったみたいなね、そうそうそう、ことだったら大変だよね、そう、うん、だからもう完全に今自衛隊が悪いみたいな方向を持ってってるけど、うんうん、あ、海上保安庁、うん、だ、結局国や管制官ね、いや、うん、空港の責任じゃない、うん、そうね、で それそっちの責任すると、うん、国土交通大臣が責任取られるわけ、うんうんね、大臣誰かって言ったらあれじゃん、あるですよ、あるだよね、あれじゃん、公明党じゃん、公明党じゃん、うんうん、もう代々あの大臣あの椅子は譲らないもんね、うん、
だからそこに責任がいかないように、うん、なんか JAL 側のボイスレコーダーも見つかんないとかね、そんなわけないじゃん ね、 でもアメリカがなんか分析するって言ったの、言ったんじゃない？解析は難しいかもしんないね、そうか、あの高温で焼かれてるから、うん、そこを拾い出して解析には時間はかかると思うけど、だけどあの海上保安庁の機長が脱出してて生きてたよね、うん、インタビューやつだよね、うんうん、でぶつかる前に爆発したって言ってるよな、あの人ね、まあそういう感じだね、ね、そんな感じで言ってるんだよね、うん、だその辺もその辺分ける分かんないことがいっぱいあるから、ね、でなぜか NHK がちゃんといるんだよ、うん、そう NHK が撮ってる人がいたんですよね、 NHK はなんだっけ京アニの火災と、はい、それから渋谷だ、うん、あ国立 の、 あの電車 の、 電車の、ね、事件も、うん、あれも NHK いたしね、なんか新幹線のやつもったよね、NHK いたんだ、うん、そうそう新幹線 の、 あの鳥が、うんうん、爆発あの、うん、いたし、佐世保トンネルの陥落事故、佐世保もそうだ、佐世保あれも NHK の車を通ってた、なんか NHK、 必ず NHK いるのよ、うん、NHK ってそういうね、あの牧子さんちの火災もおったんよ、あ、そうなんだ、うん、あ、そうそう、だから、うん、あれあの事件昔な、あの後だっけ、うん、あの、ま、田中牧子さんの火事、うんうん、先行で燃えちゃったやつね、それも NHK いたんだって、うん、NHK って至る所にこう、だから他の、他のニュースメディアはなんかあの投稿者のが撮ったものを使ってるんやけども、うん、NHK は違う画像やったもん、やっぱり視聴料金取るところは違うね、違うよ、違う、もう送り込んであるからね、送り込んであるからね、そうかもしれない、怖いね、怖いね、で牧子さんちの火災もそうだけどさ、あれも1ヶ月前にさ牧子さんテレビに出てさ、うん、あの言ってんだよ ね、 言ってる言ってる、あのだっけサメの脳みそ、はい、サメ脳の人がポケット中に札束を入れ て、ね、って、ね、マキコちゃん不思議って聞くんだって、うん、ただそんなことやっていけないですよって言ったら、あのじゃあいらないのって言ってくれたって言ってた、ね、そういう話をテレビでしてね、うんうん、だってそのもう10年ぐらい前にマキコさん、うん、あの大臣とかクビになった後に、うんうん、いやあのテレビで、うん、あのテレ朝かな、あの人がいるとかある、それだと一郎？久米広司じゃない？あの朝の前やるやついるじゃん。朝まで生テレビの。ああ、たたわら。たたわらさん。あれの番組出て、あのはっきり言ったんだよ。あのいやなんか おかしな組織がバックにいると。うん、でそれ CIA まで言いましたから、ね。そうだよね。うん。うん、CIA に だったら自分の父親がはめられたらもう、まあ、CIA みたいな。うん、言ったんだよね、うん、でも、もうあれ言っちゃったらもう絶対狙われますよ、そうだよね、それで狙われたんだろうね、うん、それでもうずっともうターゲットにされていて、うん、もちろん親さんもやられてんだけど、ねうん、同じように、うんうん、で今回からそういう発言もまたちょろちょろし始めたから、うんうんうね、もうあいつとか潰そうみたいな、ね、だろうね、うん、なんかあのお線香あげてたらお線香消し忘れたって言ってその後にうん、あのガラスが割れる音がしたっていう話もしてんだよね、それガラスが最初お線香消し忘れたとかいう、うん、あの談話出てた時に、うん、談話出てた、いやお線香普通消さないやろ、ね、お線香消さないよ、ろうそくを消しても消す人おる、うん、ろうそくを消すとお線香消さないよね、でお線香がもしこうパラパラって落ちたにしても、うん、窓の方がパチパチって向こうでは燃えないから、うん、燃えないそこにカーテンでもこうね、ないと、コールはこういう金のコールでさ、うん、コールなんでしょ、広くて、多分おそらくいいやつだよ、いやいや、上げてるんだか分かんないけど、うちのこのぐらい、このぐらいのじゃないからこうだからこういう、ね、こんなんやもんね、そう燃えるわけないよ、そこに太い線香ささないとダメだもんねそれで結局全焼でしょ、うん、そう全焼するわけないじゃん、いや全焼しないよ、あんなぼやぐらいよ ね、 ね、うん、あ火炎瓶じゃん、火炎瓶どこ見たって、うん、やっぱり警告、強い警告があったってことでしょう ね、うん、ね、でね、俺、あ、俺じゃない、私ねその後すぐブログを書きまして、うん、いや、ありきたりの説じゃつまんないよと、うん、でそれは陰謀っていうのは分かるよね、うん、あの仕返しされたっていうのは誰もが考えると、うんうんうん、そうじゃなくてね、私はあの実はこれから田中グループがね、うん、田中真紀子、あうーん、なんていうんだ、田中真紀子が政党を作って、新党、真紀ちゃんグループを作ってね、うん、それでね、うん、日本の政治のね、一掃するんじゃないかという期待を書いておきましたが、うん、込めたね、うん、
いやだから希望的だね。去年 の自民党の金の問題で田中真紀子さんがバーッと言った時に、うんうん、ネット上ですごい盛り上がったんですよ、うんうん、いや田中真紀子さんが、うんうん、あの出てきてくださいみたいな、うん、政治の世界に出てきてくださいみたいな、うんうんうん、空気になったんだよ ね、 そ, うなんだね、だそれを潰したんだろうね。それを多分潰したんだろうね。だけどあれだけ今有名になっちゃって今真紀子さん B 級になっちゃったじゃんみんな、うんうん、だけどちょっと前の選挙見ると真紀子さんって新潟でダントツでもう余裕で当選してるわけじゃないんだよね。ギリギリになっちゃってたのね、だんだん落ちてきて、うんうん、でもね俺あれもおかしいと思うんだけどね。本当はおかしいよ。ただ真紀子が落ちるわけないと思うんだよ、うん、新潟で、うん、でその後その後釜で森優子が落ちたんだよ。森優子、うんうん、あんな人気あったのに、うん、落ちるんだよ。も落ちるんだよ。うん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 、だから絶対おかしいと思う、うん、絶対ね。まあね、うん、もうおかしいっていうことは分かってると思うんだけどだからもうあえて言うとね、もう田中真紀子中心として森優子とか、うん、水穂とか、うん、あと今度共産党の委員長になった田村、うん、田村ともね、田村ともあたりがね、うんうん、あの新党作ってくんねえかなと思ってるの ね、 本当ね。あと山本太郎も小沢一郎も入ってもいいけど、うん、それでちょっと新党作ってくんねえか、うん、ね、以上、いいそしたら入れちゃうよ、うん、もう。いや、人材はね、そう野党にいいのいるんですよ、うん、結構、うん、あのちゃんとしたいるね。でもほら山本太郎がさ、なんか炊き出しに行ったらさ、うん、みんなのコーナーに行かないって決めたのに、うん、山本太郎だけ行ったってさ、バカな議員がみんなで突き上げてたでしょ山本太郎のことね、うん、で行ったカレー食べてきたとかさ、うん、別に食べだっていいじゃん自分で作ったと思うって感じだけどさ、自分で作って分けてあげてさ、余ったから食べてるのにさ、うんうん、カレー食べたって非難されるのねそう、気違いだよね。いや、なんかね、もうそういう言っちゃいけない。ヤマトローみたいな叩くバイトがいるわけですよ。いるいる、うんうんうん、もうそこ専門にしたら共産党となら共産党叩くだけの、うんうん、そうそうそう、ね、立憲とか、うん、まあ要するに脱皮ね、うん、そうそう一時期のね、うん、岸田がとかで出してたというね、やっと思った連中ですよ、うん、工作員ですよ、だから、うん、それがもう、そうそうそう、そのネット上でも、まあね、どんどん高く工作員って日本人じゃないのが多いんだよね、うん、まあ多分そうだと思う。この辺結構ポイント、ね、日本語が変なんですね、この辺結構ポイントなんだけど、うん、あんまりねどこどこの人っていうとあの、うん、民族差別になるから言えないけど、うん、ちょっと日本人じゃない人多いんだよね、うん、だいたいネトウヨとか、ね、よーく探すとコッペ使ってるんですよ、うん、この文章、うん、みんなこの工作員は、うん、多分山太郎攻撃するカレーな、同じ文章で違うアカウントでバンバン、そうそう、同じフォーマットで20人ぐらいバーって出てくるもんね、うん、それあの飛行機事故のも、うん、座席が 2B のなんとかとかこう載ってて、うん、で同じ文章が何席6席ぐらいから出てたよね、うん、えみたいな、うん、いやだからね、うん、まあ、ネットがまあだんだんね、何時17年前からこう発達していくるね、うんうんうん、こう言論が、まあ、自由になってきた、もうね、その前からねちゃんとねやつら準備してますよ、うん、そうそうそう、ネットを、うんうん、あのだから工作員みたいな、うんうん、準備してるから NHK も現場にいられるんでしょうね、うんうん、まあいろいろ準備してそう、準備してるような気もするますけどね、それしかないよね、うんうん、分かってるからいるんだよね現場にね、そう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 、いやだからねこの最初の地震の話でも、うん、バーンと地震があった時ネット上だと、うん、バーンとツイッターでも、うん、人工地震だって出るわけ、うん、出るね、出るね、もう俺なんか言っちゃうんだけど、うん、これ絶対人工地震やみたいな、うん、で波動、うん、波形を見せろって、うん、言い出すと、うん、これ必ずそれをね制圧してくる、今コミュニティの音が制圧してる気がするけどね、ほらまた出た、ほら人工地震っていうやつが出てきた、そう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 、でその中でねやっぱり人工地震であんなでかい地震作れるかみたいな、うん、あの、うん、論調がバーッとくるわけ、うん、人工地震にしてはでかすぎるみたいな、うんうん、いやでも俺に言わせりゃ、いや人工地震だからでかいんだよとか、そうそうそう、うん、自然地震でね、あんなでかいのね、なかなかない、人工地震でほら震度6とか7ってそういうことでもう当たり前の実験日本で行われてたでしょ、うん、そういう新聞記事もあるからね、うん、実際陰謀じゃなくて、うん、明治時代にさ、うん、もうやってるんだもんね、やってる実験、うん、うん、穴掘って爆弾爆破されれば人工地震できるんだから、うんうん、でもっと今だもう穴掘って水を流し込めばそうもう核融合で地震になっちゃうんだから、あの
穴掘って水を流し込むだけで起きちゃうんだよね。シェールガスで掘り出したでしょ、うん、どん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 、うん、それまで一軒も地震歴史上なかった土地がシェールガスを穴掘って掘り出すと、うんうん、穴掘るじゃん、うん、そうするとやっぱり雨水が入っちゃうわけ、うん、そうすると滑るんだよ。地震が起きるんですよ、うん、だから今地震ばっか起きてるんですよ、あのシェールガスの、うん、あの発掘現場って、うん、あと陥没してるしね、うんうん、アメリカなんかわけのわかんない陥没が増えてるよね。特にあんな方で海で言えば地球号っていうあの、あ、はい、あの方あの専門の船がいて、うん、それがなんだ調査調査って言いながら掘るわけだよ、すごい深くまで。なんか去年の秋に地球号は能登半島の沖にいたってね、おったよね、言ったね、うんうん、だから地球号が停泊してる、うん、場所には何ヶ月後かに地震が起きるんだよ、うんうん、今は駿河湾にいるらしいから、あ、そうね、なんか伊豆の方にいるって、伊豆にいるからね、いや、だから俺あのその今回 の, あの輪島は人工地震とは断定はしないよ、うん、でも、うん、ほらあそこってあんまりにも岸田が言ってたけど初動が遅かったって自分で言って新年会なんか言ってて初動遅かったんだけど、うん、あの志賀原発のことを全然言わないよね、うん、で今あそこの行く道路が寸断していけないね志賀原発に、うん、で今日のね話だとほら水道も全然今来てないって、うん、まだね水道開通してないもんね、3週間経つのにね、あれでもあれはあの原発は今稼働してなかったんですか、してなかったの、うん、だから冷却燃料冷却プールに燃料棒が入ってて、 そ,、ね、うん、その水は常に冷却するのにこう循環させないといけないんだけど、うん、そのポンプが、まあ、とりあえず1台だけ動いてるらしいんだけども、うん、外部電源がん、うん、外部電源が1本だけか一系統はつながってるんだけど他は切れてるし、うん、いろいろやっぱり不具合起きてるらしいから、うん、で揺れるじゃない、うん、揺れると最初の発表で水が何リッターこぼれましたとか言ってるけど、うんうんうん、何リッターのレベルじゃないじゃんだって、うんうん、何千トンって入ってるやつから落ちるんだから、うんうん、もう何百リッターって水がね落ちてるはずなのに、うん、何リッターとか書いて、でいやだからね、あの原発って日本に50何基あるでしょ、うん、あれを安全管理してる会社っていうのは日本の会社じゃないんですよ、イスラエルの、ね、イスラエルのマグナ社いいんだよ別に言うと、あのそのマグナ社ホームページ見れば書いてありますよ、うん、我々は日本の原発を管理してます、うんうん、そう全部だ日本は原発触れないんですよ、うん、イスラエルが管理してるんですよ、だ3.11 の時に爆発したでしょ、あの福井市が、うん、誰も僕は陰謀論的に言うけど、うん、あのドカーンと爆発した映像見たことあります、うん、ドカーンドカーンドカーンって3回、うん、爆発してるんですよ、でもね日本のメディアだと音消してるんですよあれ、うん、音消して、うん、で音聞くと、うん、あのフランスかなんかのねメディアかなんかがネット上に音を出してて、うん、もうすっごい音してるんですよ、金属音みたいな音がしてるんですよ、であれは、まあ、当時の、まあ、僕が見てたリチャード・コシミツとかその辺の 人の話だと、マグナ社の、うん、小型監視カメラ型小型核爆弾、うん、核兵器があるんですよ、監視カメラ型をしたの、ね、うん、それが小型核爆弾になってて、それをイスラエルからボタン一つで遠隔操作で爆発する、怖すぎてちょっとね、うん、いやだからまあその 3.11 僕らはまあ人工地震と思ってるけど、いろんな状況証拠でね、うんうん、でそれとその原発のそのあれもつながってるし、うんうん、まああんまりこれここ詳しく言うとあれやけど、まあ一応そういう、うん、まあ原発ってとにかく日本人は触れないんですよ、うん、核は触れない、触っちゃいけない、うん、外国が管理してる、そうなんだよね、うん、そうなんだ、それはねそれは間違いない、マグナ社のホームページに書いてあるから、それは間違いない、うん、まあもちろん定期点検とかはね
その日立なり東芝なり三菱がやるけどもね、うん、コントロールしてるのはそういうのはまあやるんだろうけど、うん、肝心要のところは触れない、うん、マグナ BB だけ、マグナ BSP かな、なんかあったね、うんうん、いや完全もうモサドの会社だ、うん、モサドだねモサドって言ったらね、うん、イコール CIA だからね、うん、言ったからね、うんうん、これは NCIS 見てればよくわかります、うん、そうだね、あとなんだっけ、うん、今のモサドといえばあのガザ地区のジェノサイドをしてる、うん、ガザであの人質を取ったって言われてる、うん、なんだっけあのグループちょっと最近忘れちゃった、ハマス、ハマス、うん、ハマス作ったのはモサドだからね、うんうん、でモサド作ったのは CIA だもんね、そう、うん、まあモサド CIA がでもとにかく世の中あの世界のあの過激派ってあるじゃん、うんうん、イスラム国とか、うんうんね、アルカイダとか、うんね、いろいろ出てたじゃん、うんうん、あれ作ったら全部その CIA だからね、だからモサドと、うん、みんななんか自作自演なんですよ、そうテロとか、そうなんだよ、ね、戦争にしても育てるんよね、テロ、うん、テロ要因の、あと国内に入るとさ、CIA ってさ今度宗教になっちゃうじゃん、そうね、日本の場合はあのあんまり過激なことできないから宗教使ってコントロールしてるね、日本の CIA はもう統一教会だから、そういうことね、統一教会やり創価学会やり、まあ、あの辺のカルトですよ、うん、あのハッピーね、あとハッピーサイエンスね、ハッピーサイエンス、あとあれね、神社本庁ね、うん、日本会にね、日本会にね、そういうあの辺がもう CIA の、あと特捜部、東京的、そうね、それだって CIA がそのため作ったんでしょ、もともと、まあ政治家があのなんか裏切んないように政治家を見張るために作った感じで、政治家も、もう思い立った政治家は歴代総理大臣とかね、うん、岸とか、うん、吉田とかそうだね、もう今の、まあ、安倍とかもうこの親の代の、まあ、おじいさんとか、うんうん、中曽根なんか自分の本で書いてるからね、ね、あの CIA の試験受けて2回落ちて3回落ちるとかね、うん、コードネームまで乗ってるもんね、コードネームまで乗ってるってさ、うん、試験あるんや、慰安婦も作ったとかね、かスカウトされる人もいるし、うん、あの中曽根が慰安婦作ったって言って、うんうん、だって乗ってるよ本で、うん、自分で告白してるね、うん、日本の場合のコードネームは PO で始まるんだよね、うん、そうそう、ポポダムとかね、勝利期末太郎もポダムだっけ、だから全部コードネームついてるんですよ、読売も、うん、そうそうそう、巨人軍もついてるからね、うん、コードネームポカポンとか、ね、ポカポン、ポカポンとか、ね、うん、巨人軍言っとけど CIA だからな、うんうんうん、あの 3S 政策だからね、うんうん、だから CIA の上にいるのが、うん、イギリスのダビストック研究所だっていうのは、うん、そういう流れでね、うん、分かるんだけど、うん、それもね、アメリカのね、その戦後の資料、うん、アメリカの国会と図書館で全部ね、分かってね、解禁になってどんどん出てくるんだよ ね。アメリカは30年経つと公文書公開なんだよね、そう、公開しなきゃいけないルールがあって、うん、だから今笹川とかね、うん、笹川財団の笹川とか、うん、小玉義雄とかね、一日一善、あれの情報がね、うん、そろそろ出てきて、出てんだね、うん、小玉じゃないや、笹川で思い出したけど、うん、水風船にもね、あるけど、うん、B&P 海洋そうなんとかセンター、海洋センターってあるでしょ、うん、結構山側にあるんだよ、B&P 海洋センター、プールとか作ってんですよ、プールとか作ってんの、田舎に、うん、それは船舶振興会の金で作るんだけど、それがね、なんか知んないけど山奥にあるの、そうなの、海洋センター、海洋センターで、うん、ただの水のプールなんだけど、温水でもなんでもですよ、うん、水のプールになんか泳ぎに行くんだって言って子供たちが泳ぐためのプール、そうもう茨城、それは茨城にあるけど、うん、でも各地方にあると思いますよ、あの今話題の石丸市長の秋高田市にもあって、うん、あと別に学校にだってプールあるって、うん、学校今ね、その学校使ってないから学校にもプールあるけど、うん、でもその海洋センターで泳ぎに行くって言ってました、うん、地元の人は、子供さんは、でなんでこんな田舎にそのプール作るのかなって、うん、だからあれなんでしょ、あの一応一日一善のこうずっとこうやってるってことなんですか、田舎に善をもう施してると、善を施してるってことなんじゃないですか、ボランティアとして、本当なんだ、あの
まあ、CIA の前は GHQ でしょ、うん、その戦後 GHQ が日本の、うん、ね、根性あるやつを、うん、集めたわけですよ、うん、それが永久戦犯の笹川であり児玉であり、うん、岸とか、うんうん、あと正力とかね、うん、それに蒋介石とかも入ってんだよ、入ってる、蒋介石と、うん、台湾のね、うん、あとこれ朝鮮ので、まあ、文鮮明も文鮮明あとは大統領になったんだっけ、どこ韓国の大統領あの手じゃなくて僕あバック、うん、僕正規、うんうん、あ、そうそうそう、あれもそう、パク、パク、パク、クデンのお父さんね、それはもう勝共連合の初代メンバーだもんね、そうそう、あのだからもう台湾なんてね、もう丸ごと統一教会、統一教会みたいなもんです、そういうあの要はもう中国があって、うん、ね、で中国のまああれなんだけど、要するにいざこざを要するに続けないわけ、そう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 、火種を、うん、とにかく戦争するための、うんうん、で日本だって竹島とかあるじゃん、竹島とか、あの北方領土とか、うんうん、尖閣とか、なんかちょっとややこしい地域があるじゃん、うんうん、そういうのわざと置いとくわけね、そうそうそう、で、まあ、慰安婦問題とかもそうだけど、うんうん、わざとそういうの作っといて、うん、戦争させる、戦争をわざとさせて、まあ、それ隣人とは仲良くさせないっていう、そうそう、うん、政策がね、うん、そう、そのための工作員を各国にも置いておくわけ、だから従軍慰安婦責任取れとか言うやつと、うん、日本でそんなこと知るかバカって言ってるバカ右翼いるでしょ、うん、仲間だから、仲間だから、ね、で仲間だから裏では仲良し小良しなんだけど、うんうん、表では健康ね、あの喧嘩してるように見せて、その従軍慰安婦はダメでしょ、したら、うん、なんでもうお金払ったろ日本はっていう、こう両極がいて、うん、あのぼやんとしてるどっちも分かんない日本人は、日本はだお金払ったのになっていうふうにこうなびくような、うん、その思想をこう、うん、いわゆる右翼、ね、右翼活動家、左翼活動家でいるじゃん、うんうんうん、あれもう仲間だから、仲間ね、うん、だ朝鮮人は出てけーみたいな、うん、やつと差別はやめろーっていう仲間だから、仲間だから、うん、例えば、うん、これは誰でしょう、え、うん、誰って個人で P 入れるNHK をなんとかする党のやつとね、うん、あ, あ, あれでしょ、そっちの話する、ちょっとなんとか保つとかね、うん、そういうところでしょ、いやだからね、本当右翼とか左翼、まあ変な、さっきあれで共産党とか言ったけど、やっぱ共産党自体も怪しいんですよ、うん、ですね、まあ俺には一番怪しいんだけど、うん、一応まあ正義のね、あ、悪いことはしないっていう建前だから、うん、ね、まあ、一応いいこと言ってるから、まあちょっと応援するだけであって、うんうん、まあ結局 裏返せばもう CIA みたいな、あのほら宮本賢治がね、うん、いつも言うけど何回言ってるけど、うん、宮本賢治がタブセそういうことなんだよね、うん、タブセから出てきたんだと、うんうん、そこがね、で騎士とかあるからね、あと石だから隣村だからね、隣村だから、うん、あのほら、あのなんか学生運動とかっていう頃にさ、うん、その自民党は私たちこれから民主主義でいきますと、でもいや民主主義より共産主義の方がいいだろうっていう、そういう対等してんだよね、うん、要するにこっちとこっちが仲悪くするために、うん、揉めさせるためにそういうグループができてるんであって、うんうん、日本なんかだって別に民主主義だか共産主義だって何々主義っていうほどの国じゃないもの、もともと笹川なんて今右翼のドンだけど、もともと左翼活動家だからね、もう梶山清六もそうだらしい、うんうん、そう、みんなそうよ、うん、みんな元左翼が、うん、あの読売の鍋つねだとそうや、もともと左翼活動家が、うん、今めっちゃ右寄りのね、安倍さん万歳で言ってるわけだ、まあ、その時によってこう演技をして、うん、し続けてるっていうことなんじゃないかな、うん、あのあんまりそのほらなんつうの、国粋主義の方の天皇の方のこう意欲的な考えの人がいると、やっぱりそれはそれで困っちゃうんじゃないの、いやそれに反対する人いないと、うん、だからネット上でもあいつは右翼だとか、うん、左翼だとか、うん、言ってるやつがもうおかしいから、うん、もう右とか左とか言ってる、そうだね、うちはもう、うん、あ、おかしい、あ、そうなんだよ、まともじゃない、そうよね、うん、そうそうそう、この国をね、良くするには右も左もないって、うん、
今本当に日本にあるのは上と下じゃん、うん、だから右左じゃなくて上と下しかなくなっちゃうんですね。あ、そうそうそう、お金持ちと上級国民と下級国民、そうそうそう、下級国民ね、もう私たち下級国民だけどさ、それしかもうないんだわね、うん、でも上級国民は今回のほら裏金問題見ててもさ、何やっても立件もされない、うん、別に何にもない、そう何にもないんだよね、うん、書きますみたいな、うん、書けばいいんですねみたいなね、ね、あれ、うん、連座制って作ったよね、秘書の責任は親分の責任だよね、会計責任者と秘書の責任つんなんないよね、うん、になってね、まあ、今回も一応、まあ、CIA がいるからね、うん、まあとりあえず国会議員辞めるとか役職辞めればさらにしましょうというところで終わりにしてるんだけど、派閥もなくしたら、なんか俺今思ってるのはその CIA が力がね、うん、だいぶ落ちてきたんじゃないかと、うんね、まあそういう感じですね、安倍が死んで、うんね、なんか自民党もごたごたいろんなものが吹き出してきたり、うん、で電通が捕まったり、うん、ね、うん、で文鮮明は死んだし、うんね、池田大作は死んだし、うん、発表したしね、発表したしね、で、うん、大川隆法も死んだし、そうだね、死んだ、死んだね、うん、そうすると工作員が育ってないわけよ、ね、育ってないというか、うんうん、こう機能しなくなるから、うん、ちょっと今ね混乱期に来てるところだよね、うん、あれもしかしたらそういう人たちを順次、うん、こう消滅させたグループがいるのかね、いや、そう思うよ、うん、ね、ジャニー喜多川だってそうじゃん、うん、そうね、ジャニー喜多川は完全に知られるよね、うんうんうん、谷村新司はえあ関係ない八代亜紀も関係ないよね、ほんとなくなってますよね、ほんと芸能人でも笑っちゃいけないけど芸能人どんどんなくなっちゃってさ、だからほんとね、うん、うん、本当に本当にそう、ほんとちょっとね多いよ ね、 ね、そうなんだよね、で最近なんかほら裏金疑惑も追及してたけど、うん、今ほらまっちゃん、うん、あれでなんかもう世の中がこうなんつうのスピンだよね、うん、まっちゃんスピンだよね、吉本興業でスピンがね、うんうんうん、その前さ宝塚も出たでしょ、うん、宝塚も出た出たジャニーズね、うん、ジャニーズで宝塚出て、で今吉本、なんかそういうところを潰してるって気はするよね、うんうん、流れて吉本のほらあのスポンなんつうんだっけ株主がさ、もう全部テレビ局なんでしょ、うん、あれ。そうそうそう、テレビ局どこでも、あと電通ね、どこでも株主なんだもんね、うん、どこのテレビ局もね、うん、吉本の、うん、吉本だったらもう反社丸出しだからね、うんうんうん、丸出しだよね、まあ、だいたい芸能、まあ、そうそうそう、芸能の世界っていうのはもう反社なしには成り立ってないから、うんうんうん、ジャニーズもそうだけど、うん、でもそういうことじゃん、まあ、で反社とやっぱり芸能、うん、まあ、プロスポーツもそうだし、うんうんうん、反社連れて、そこもやっぱり試合で連れてるんですよ、そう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 、まあ、3S 制作だから、うん、まあ、スポーツなんかもそうだよね、うん、結局大体スポーツ、セックス、スクリーンでしょ、うんうん、スピリチュアルもないよね、うんうん、まあ、4S 制作だからね、そうなんです、隠れ 4S だよね、スピリチュアルの場合はね、うん、だそこにも宗教っていうのが入ってこなくちゃだ、やっぱりスピリチュアルといえばね、そういうことなんだよね、うん、そうなんですよ、まあ、今混乱期だよね、混乱期っていうか、あのなんかほら既得権益を持ってたその安倍派っていうのを潰して安倍さんが暗殺されてから、うん、そういう派閥なくなって、うん、で今なんか目立つのがさ、うん、あの中日大使ね、中米大使か、日本にいるから、うん、中日、中日、中日だね、日エマニュエル、エマニュエル、あの人でしょ今中心だって、うん、あ、ちょうどそういう椅子に座ってたよね、エマニュエルね、それ夫人だからねごめんね、これこうやって夫人だからそうだよ、エマニュエルがね、うん、デモを起こしたりね、そうそうそう、普通さ、内政干渉でしょあれ、うん、日本でそういう LGBT デモを起こしたりするのは、うん、日本人じゃなくてその人が起こすのっておかしいのに、うん、それを発表してんだよね、もうあのメディアで、うん、だから完全に日本っていう国がさ、前までは皆さんはあんまりよく分かんなかったにしても、あのもう占領国のまま、うん、それがなんかさっきね、さこうまざまざと出てきたね、うん、占領国っていうのは、うん、いつもそこに行っちゃうんだけどさ、うんうん、やっぱり日本は独立してないよと、うんうん、いうところをよくサンフランシスコ講和条約ね、うんうん、読み直して、うん、日本は外交権ないんだし、うん、独立してないよっていうところを認識しないと進まないね、うんうん、プーチンはね、それしょっちゅう言ってたよ、そうしょっちゅう言ってんの、プーチン言ってくれてんだよ、日本はもう早
早く独立しろと。あの日本と、うん、ドイツ、あのドイツと韓国は完全に、うん、あの取られてるだろうって、うんうん、言ってんだよ、うん、言ってんだよ、日本のマスコミは言わないから知らないけど、うんうん、しょっちゅう言ってるよね、言ってる、プーチンはね本当のこと言ってる、うん、プーチン自体があの大統領になった時に、うん、ロシア結構ぐちゃぐちゃだったわけですよ、うんうん、ロシアの最初の、うん、あの内閣できた時の、ね、うん、ソ連からロシアになった時の内閣のほとんどが 80% がユダヤ人だって気がついたんですよ、うんうん、ね、うん、でそこでプーチンは、まあ、まだそこはその時は若手だから、うん、手つけてないけど、うん、KGB だからね、うんうん、KGB で、ね、でめっちゃ正義感強いから、うん、こんなんじゃあかんってだんだんこう粛清していって、そうですね、で自分の力を持ってくると、うん、そういうユダヤの勢力を追い落としていくわけですよ、うん、でほとんどいなくなし、うん、なしてロシア人でちゃんとやりますね、それを、うん、今ねだからその反撃を受けてるわけですよ、そうそうプーチンは世界からね、あのユダヤ系のそうそうから、うん、ウクライナとかもそうです、でそれはもう今回のそのウクライナとのあれにもつながってるんですけど、もうでも世界はね結構プーチンを支持してる人多いんですよ、今ブリックス入ってる国がどんどん今増えてて、増えてるね、うん、あのアフリカもそうだし、うん、南米もそうだし、うん、あの当時ほらそのソ連の頃は、ソ連ってほら今も誰も知ってると思うけど、うん、石油とかガスとかってそういうほらあの化石燃料がものすごく豊富な国だったんだけど、うん、その化石燃料があるのに、うん、ソ連は一番貧しい国って言われてて、うんうん、もう飲んだくれてみんなウォッカ飲んでその辺でもうバタバタ倒れてるような国だったんだけど、うん、その化石燃料をこう取っ、まあ、収奪してたっていうかそこに会社作ったのは全て西側の人でしょ、うん、そのユダヤ資本の、うん、でその人たちが全部ソ連で儲けてたんだよね、うん、でソ連の高官なんかも全部そこにほら賄賂で、うん、あのお金もらってたから、それをあのプーチンは少しずつ潰して少しずつ合法的に潰していった時に、今度その西側資本がそこからもう入れないようなあの法律を作ったのね、西側資本は入れないっていうふうな、それでもうものすごく恨まれたんだよね、その資本家から。それで今でももうプーチンはもう一番悪だと、あっちからすればそうですよね、自分たちのお金全然もう入ってこなくなったから、でそれをこう言わないよね、うん、まあ、日本にいたら言わない、だって日本のテレビ、うん、全部プーチンが 悪って言うんだよ、で、あのよくほらロシアの人にさ、あのこう女の人を差し出したって話あるじゃないですか、うん、戦争終わった後、うん、あれって作られた話らしいんだよね、うんうんうん、で全部そういうのもこう日本の女性も差し出したとか、あとイタリアとかその、うん、ヨーロッパの女性も同じ目に遭ってんだよって、うん、同じ頃にそういう話が作られてなんか蔓延させられたとかって言って、うん、もうずっと計画的に、うん、あの仮想敵国としてロシアっていうのはそのヨーロッパからすれば、うん、そうだね、あれのジェームズ・ボンドの映画なんてね、ものにそうだもんね、完全にロシアは悪だから、うん、で日本からすれば日本は中国が仮想敵国なんだよね、うんうん、だからね、世界のっていうかね、うん、だいぶ勢力落ちてきたけど、うん、ユダヤ系のやつらからしてみりゃ、うん、プーチンなんか本当に憎ったらしいわけ、うん、おそらく悪魔たちでもね、だからプーチンと習近平はユダヤからとってみたら悪魔だもんね、あのなんかね、あの文明が終わるって言いましたね、うんうん、プーチンが勝ったら文明が終わっちゃうってどんな文明が終わんのよみたいな感じだけどねこれの、まあ、ブリックスに加盟してる国の人口を考えれば分かるけど、うん、もう7割ぐらいがブリックスになっちゃってるからね、うん、そう、ブリックスの方が超えてますからね、うんうん、G8 はあれよりもね、うん、75% ぐらい違う、だね、だからもうドルでほらドル決済をやめてるわけじゃないですか、うん、ブリックスの方は、うん、そうすると結局そのドルを持ってる人たちが一番困るから、うん、ものすごく今困ってるんじゃないですか、その G7 とか G8 とか、うん、G20 とかっていう人たちは、だから今日本みたいにねアメリカの国債とか持ってるやつは本当ね大変だと思うよ、ね、まあ、日本だからね、うんうん、あれだけど、だから徐々に売っていかないと紙くずになる、あのその要するにドルがその石油とかの決済になってた時はさ、うんうん、あの外国の準備金ってどこの国もドルを買ってたわけですよ、うんうん、ドルがなければ、うん、だって決済できないわけだから、うん、だけど買う必要ないもんね、そうだからもうアメリカ諸国、アフリカ諸国の植民地、元植民地の人たちはもうやめ、それはなんかやめ、
で中国とロシアもやめるとさ、あの準備禁止だと思って買ってるの日本だけなんだよ。だから普通に考えたらドル暴落するはずなんだけど、うん、暴落してないっていうのは相当日本で買わせられてんじゃねえかと、うん、日本と韓国とドイツがね、うん、相当買わせられてんじゃねえのと、ね、今日の若い方も来てるからあれだけどさっき田中角栄っていうのはね、田中角栄っていうのは唯一じゃないけど数少ない日本人総理大臣。そうだね、日本人なんですよ。そうなのね、総理大臣。日本人っていうのは彼はね、本当に日本のために政治をしようとして、うんうん、でアメリカを通して石油買えない状況を変えようとして、うん、中東に直接買い出しに行ったわけですよ、うんうんうん、直接、うん、安く買えるじゃん、うん、日本人助かるじゃん、うんうんうん、それをやろうとしたわけ、うん、それをやろうとしてプラス中国と国交回復しちゃったもんね、正常化ね、正常化して中国と仲良くしましょうって、うん、やっちゃったわけ、うん、それでロッキードだもんね。そうだからロッキード事件ね、児玉洋翔とか工作員を使って児玉洋翔言ったら CIA だからね、うん、田中角栄をもう犯人として落としめたね、うんうん、やった。その娘がさっきの田中マイコさんだよね、うん、それからマイコさんにも言う娘いるんで、娘いるんだよね、うん、あの人もね。そうだからマイコさんも大変なんですよ、うん、自分がね、うん、なかなか表出れないのよ、娘子供がいるから。あ、はいはいはい、うんうん、それでロッキード事件でいい思いしたのが立花隆だもんね。そうそうそう、うん、そっちのたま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 ね、うん、同じ名前の立花隆だ、あれ完全に工作員です、うん、もう情報血の巨人とか言ってるけどね。そうそうそう、うん、絶対おかしいですよ、うんうん、田中角栄こそもう日本人のためにちゃんと政治をしようとした人ですよ。でその田中派っていうのがあって、うんね、それがまあその反対側に清和会、清和会、安倍とか、うん、ね、ね、麻生とか、麻生は違うけど、まあ、中清和会ね、中曽根か、中曽根とか、うん、そうそうそう、福田っていうのちょっとそれはっきり言うと在日系ですよ、うん、だ日本系と在日系、うん、その戦いですよ。その在日系の裏に CIA がいるわけ。大体私たちのこと差別してるから、もともとね、うん、白い人はね、白い人、うん、まあ CIA はだけど黄色い人は差別してます。 CIA とか GHQ って言ったら白人とか 外国人じゃん、うんうん、だから日本に入り込めないわけ、うん、日本の社会にね。日本人と同じ顔をした在日、そうそうそう、朝鮮人とか台湾人とかを、うん、政治の世界とかそういう主だった組織に入れ込む、うんうん、まあそれをね、戦前からやってますよね、うん、いろんな組織の政治にしても経済にしても、うん、芸能にしても、うん、スポーツにしても、うん、どうもみんな朝鮮系、うん、これはもうそれそう間違いない。だから朝鮮系が悪いとは言わないよ、うん、いい人いっぱいお友達もいるし、うんうんうん、でもね CIA はそういう風に配置するわけだ、ね、結局その差別してるっていうのは直接日本人に手を下すと、うん、自分たちがやったって後で責任取らせるのは嫌だから、うん、そこに中間の人を作るわけだよ、この人が犯人だっていう風に、うんうん、それがかわいそうに利用されてる、そういう在日系の人って結局捨てられるんだよ、最終的にそういう人たちだって、うん、だから日本だけなんで、うん、よその国もみんなそうなんですよ。そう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 、よその国もその国の人がトップじゃないのに、うんうん、だってアメリカだってユダヤ人だからね、そうだよ、うん、アメリカ人じゃないから、うん、アメリカのトップは、うん、トップだし、もうほとんどユダヤ人だから、ねうん、ヨーロッパとかみんなそう、そうそうそう、そこの国のそうなの民族がトップじゃないんだから、ね、ゼレンスキーなんかイスラエル人じゃない、うんうん、ゼレンスキーなんか全然、うんうんそれウクライナ人じゃないね、うん、プーチンはロシア人だ中国とロシアだけはその人の国の人たちがやってんだよね、うんうん、昔のリチャード・コシミルの話で言えばマイノリティ支配つって、うん、ユダヤ人が考えたその支配の仕方、うんうんうん、その国の、まあ差別されている人を調査して、それを支配層の工作員として作る、うんまあ、その国を恨んでる人たちを手先に使うというね、うんうん、そうだから日本で言えば在日であったり、うんまあ、ブラックと
か、うん、そういう民族ものすごい研究するんですよ、あのユダヤ人と、うん、そうだね。ザビエルが山出た、ザビエル中世まで遡ってしまう。ザビエルがイエズス会として日本に来て、うん、日本を乗っ取りたいわけですよ、うん、乗っ取るのに、うん、まあ、いろんな手を考えるんだけど、うん、ね、うん、なんか麻薬もなかなかみんな、あの、ね、うん、手出してこないし、うん、ね、うん、なんか暴力的なこともで、まあ、宗教的なこともあんまり乗ってこないし、そうそう、うん、そこでもう何十年何百年計画って立てるわけですよ。でそこで民族を調べて、うん、まあ、日本で迫害されてる民族、うん、在日とか、そういう、まあ、ブラック系の、まあ後から入ってきたね。そう、どんどん、うん、あの、なんていうか、教育して、うん、工作員にしたという、うん、と、すごい計画なんですよ、その国の、うん。意外と何百年って経ってるよ、その計画。うん、だって、日本で言えば、だから、その、長州に、あの、うん、山口県に、うん、ザビエルがずっといたわけですよ。で山口に、その、大内っていう朝鮮系の民族がバーっていて、うん、その、あれが田臥に拠点があったわけですよ。まあ簡単に言うとね、まあ、いろいろ本当はいろいろあるんだけど、うんうん、そうそう、だからその日本を乗っ取るためにもう何百年計画で建てるんだな、ユダヤ人とか、めっちゃ頭いいっていうか、うん、すごい、あの執念深いっていうこと、すごく、うん、で、あのもう室町、その戦国時代はそうだよね。最近ちょっと私たちそれ少し研究したもんだから、そこら辺、うん、あの当時、戦国時代末期か、まあ、戦国時代の頃に、うん、市場の奴隷市場、世界一の奴隷市場って、うん、だってあそことかだっけ、平戸じゃなくて長崎じゃなくて長崎の天草に世界一の奴隷市場があったんですよ、うん、でそれがほとんど日本人、そうなんだよ、日本人も九州と、うん、朝鮮半島かな、うん、そこの少年少女たちを、うん、みんなアフリカとか、うん、一番アフリカが一番というか売り飛ばしたのは、うん、でそれをやってたのがザビエルなんですよね、うん、東インド会社の、うん、でそのザビエルっていうのがいかにもなんかほら電動に来たみたいな顔して、うんうん、まあスパイ猫ですね。リンちゃんのな、うん、多分 CIA ですね。CIA だね。あのその東インド会社がね、あのそう一緒に来たんだよザビエルと。でそのザビエルっていうのがだから信仰、普通のこうあの本当に信仰はするのよ、デウス様とか言って。そうなんだ。デウス様っていうんだね。でそうそう、その結局そのイエズス会なのね。イエズス会っていうのはユダヤ教なんですよ、元はユダヤ教をやってた人たちがヨーロッパで嫌われちゃって、うん、どうするどうする、じゃあイエスの方にキリスト教に転教しとくかっつってやったのがあのイエズス会で、イエズス会って完全ユダヤ教なんですよ。だからあのなんていうの、その伝道にしてキリスト教だって普通のそのキリスト教じゃないのね。でも一応真剣にあのお祈りそこに入ってやった人はいるんでしょ、うん、あそこ微妙でね、うん、フランシスコ・ザビエル系とロイヤラ系がいるんだよね、うん、でザビエル系はイエズス会なんだけどロイヤラ系はスペイン系なんだよね、うん、でちょっと違うんだけど、うん、まあ、あのまあローマ教皇のシモベレラルというのは一緒なんだけど、それでその後に時代的にあの島原の乱って中学校の時に習ったよね、うん、天草城ね、三輪明宏が生まれ変わりだって言われている天草四郎の乱がね、うん、あったよ ね、 そうね、あれは実は天草四郎が最近考えたの2人で、うん、そうなの、あれは人身売買をやってたグループが幕府に反対されたから乱を起こしたんじゃないかと、で逆の発想したわけよ。なぜそういうふうにどこにいたかっていうと、うん、その天草四郎っていう人もいて、うん、同じ時代に帝政公、帝政公って知ってる、国戦山戦って台湾の、うん、あの国王というか、うん、英雄と呼ばれてる人、でその帝政公っていうのは民国 の、うん、あの後を継いだ人なんですよ、中国の民ね、民ね、うん、でその民国の人が帝政公が、うん、あの清国に負けたもんだから、うん、台湾に逃げて、うん、台湾で五日清をやっつけてやろうとして作った台湾、うんうん、この子孫がだから蒋介石とか孫文そうなんですよね、うん、
でどうも天草四郎と定成校が同じ時代なの、うん、で調べると親の名前とか関連して出てくるんですよ、うんうん、だから天草四郎は定成校の子供じゃねえのかと、それとも宗教の名を、うん、宗教を作りながらその人身売買してた、うん、そこ奴隷市場だったからね、うん、その天草っていうところが、だからそれがね、あの今も教科書に載ってると全然違うよね、全然違う、そうそう、うんうん、あのただの隠れキリシタンで終わっちゃったら、もう経験なね、かわいそうな隠れキリシタンで終わっちゃってるから、うんうん、そうなんですよ、うん、だけど隠れキリシタンってずっと隠れててさ、うん、どこだっけ、あの彦根か、うん、彦根あたりいたんだよね、で彦根で学校大学作って、そうそう、あそこで絵なんか教えてんだよ、あのその洋画、洋画教えて、うん、でそこで勉強した人が結構有名な画家になっちゃってる、それでほらあの、うん、ザビエルがこんな格好してさ、うん、なんか描いてある絵あるでしょ、うん、でそれを描いたのが結局そのザビエル、あのフランシスコザビエル系のイエズス会の学校を日本にいっぱい作ったところで絵を習わせて、その絵を各地に配って信仰をこう高めたっていうね、すごいのやり方、これ山田五郎の番組で話した、はい、山田五郎に教えて、山田五郎はすごいからね、面白いから、そのね隠れキリシタンの歴史もすごい、だからだから本当その番組、山田五郎の番組見た時にザビエルの絵はね、うん、あの隠れキリシタンの里で、うん、ちゃんと学校で教えてもらったんだっていう話を聞いたらピーンときちゃってね、なんかハートみたいな、あそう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 、ね、持ってるね、うん、そうそうそう、だからザビエルの絵は誰が描いたんだっていうのが最初始まりで、うんうんうん、結局そのイエズス会が作った学校がもう隠れて学校を作ってたらしいんですよ、でそこでもう教えも教え、絵も教え、あとはおそらくあの教育したんだよね、言葉なんかも、そうそうそう、でそこでその高い教育にそれを作って、その人たちがずっとこうあのなんつうの、うん、伝道してた、すごいよね、すごい、だからそれって1600年前の話でしょ、うんうん、そうそうそう、1550年とかの話でしょ、うんうんうん、それからずっと潜伏してさ、うん、明治までいてさ、うん、隔離キリシタンの人たちは、まあ、潜伏キリシタンって言うみたいですけどね、うん、本当は、うん、いたんで、いやだからそのザビエルとかのその計画が明治維新で、うん、そういうことです、実ったってことです、そういうこと、その時にあの秦国が倒れて、うん、あの民の人たちがガッて出てきて、そう民が治めると書いて明治、うん、そうそうそう、民が治めると書いて明治になった、明治維新ですよ、だから民っていう国の、民っていう国はそのユダヤ人の国だから、うん、それもね何バビロン捕囚とか、うん、アッシリア捕囚っていうもうずいぶん古代の頃の捕囚、紀元前まで行っちゃうね、その捕囚した人が中国に逃げてきて作ってるんですよ、うん、ずーっと名前を変えて、うん、民とか宋とか、うん、あとなんだっけ、うん、陰の次なんだっけ、州ね、州が一番、州が一番古いね、あのユダヤ人のね、だから中国の歴史の中に、うん、あの中国もユダヤ人です、ユダヤ人です、光沢ね、江沢民派とね、だから江沢民派は今そう落ちぶれたからよかったけど、ちぶれた、あれがいた時は大変だった、うん、あれが死ぬ前武漢が大変だった、うん、そうね、うん、あだからね、習近平よりやったと思いますよ、そうですよ、うん、だから習近平とね、デトルトとね、うん、デトルテか、ドテルテ、ドテルテか、フィリピンの、うん、あれとね、プーチンはすごい、誰かと思ったよ、私もドテルテ使う、ドテから落ちたから、あれはもっとだからね、あの歴史のこともやってると、うん、全部そのね、執念深く諦めないユダヤ人がずっといるから、うん、だから、うん、今日本では結構日中同祖論というのをまたぶり返してきて、うん、日本の皇室とね、うんうん、ユダヤ人はね、うん、あの先祖が一緒だよっていう話をね、うん、盛り上げたいんだよ、いや一緒だもん、うん、まあ一緒なんだよ、一緒だよ一緒なんだけど、一緒だけどそこだけね、うん、他の日本人は一緒じゃないよ、うん、皇室だけ、うん、まあ一緒なだけ、うん、っていう感じですかね、そうだね、うん、まあ、そうね、そういうことで紀元前から今年の初めまでの話題がつながりましてそうよかった、だいたい言ったかな、まあ、言いたいことあるんですか、最近の、最近の話題、何かいや特にないですか、はい、何もないけど言うとさ、うん、何もない時が一番いいんだけど、うん、まずつまんないな、世の中がでしょ、つまんないよな、世の中がだよね、全然良くなってないし、何見てもさ、もう、うん、とかないというか、特にうち新聞なんか撮ってるけどさ、うん、撮ってるんだ、
まずつまんないね。新聞はもう本当のことをもう書いてないから、ね、ね、新聞紙としては価値があるけどね、紙としては、紙としては、茶碗包むときはね、引っ越しのとき茶碗包むには新聞紙が、ね、になるからね、まあ、クッション性があるよね。今情報なんですよ、やっぱ情報を支配してるね。我々は本当に気をつけなきゃいけないのは、いろんな奴隷にね、うん、もう奴隷にされてるけど、洗脳されないように、情報奴隷にだけはなっちゃダメ、うん、そうだね、情報は自分で集めて自分で頭の中で精査したから、判断する、ね、能力がないとね、うん、ダメなんだよね、うん、でそれをどこで判断するのかと言った時に、うん、簡単だよね、うん、自分が生きていくうちにどっちの方が楽しいかとか、うん、楽だとか、うん、そこだけでいいと思うんだよね、うん、余計なことを考えて、うん、あとは絶対こっちに行っちゃうから、うん、こっちに行っちゃうと間違っちゃうね、うん、一番これは2番目でいいよね、1番目は命だよね、うん、やっぱね、あの多分あのこう洗脳されたり支配するされたりするのの一番の弱点は恐怖、うん、恐怖でしょ、うん、恐怖支配だから、うん、あのその自分が、はあこうなったらどうしようとか、はあ嫌だってそういうふうに考えすぎないこと、うん、どうせ何もなんないから、うん、一番の恐怖なることを考えちゃダメなんよね。一番は死ぬこと、命の恐怖じゃん、うん、その次は餓死かな、うん、多分で餓死っていうのは結局お金にもつながるんだけど、うん、そんな二つだよな、うんうん、餓死はしないけど普通はね、うん、ただ借金返せねとか、うん、あ今月の引き落としどうしようかなっていう恐怖はあるけど、うん、あのそれはほっときゃなんとかなることで、うん、やっぱりあとは命の問題が大きいんで、うんうんうん、だから命のことについてはちょっと真剣に考えた方がいいね。あのあれにも、うん、あの話にもつながったけどね、うん、当然ね、そうそう、あと食べ物ね、うんうん、そうそういうことかね、そのこ怖い怖いって思うとこういろんなところに気がいってなんかこう、うん、どうしようっていう気持ちになるから、その恐怖っていうものにこう、うん、なんつうの、それほど恐怖ってここまで命を取ってこう内腔でこうやる人はいないわけだから、うんうん、やっぱりもうちょっとこう引いて考えた方が恐怖についてはそうかなと思う。それは歴代の総理大臣ぐらいにならないとさ、後ろからナイフ つけられることはないんだから、作った拳銃でね、うん、我々のレベルじゃそういうことはないので、うん、そこまではないと思うんでね、うん、まあ、まあそういう怖が、まあ変な世の中だけどあんまり怖がることをせずに冷静に見てればっていうことかな、うん、まあどうせさ、うん、鵜呑みにせんことやね、そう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 、誰それが言うこととかっていうのをね、そうそうそう、だって今年もう初めからもういろんなことがずっと起きるってことはログな年じゃないよ、そう、まあ、しょっぱなからこれはログな年じゃないこれからって、何があるか分かんない、やってたなって思ったの、そうそうそう、やっぱりそういうふうに考えて、うん、あまたなんか来んなっていうふうにも、うん、来るよ来るよって、ね、そうそうそう、うん、思う方がないよね、来る来るからね、一番の危険は低いところに住んでる人は毎回言いますけど気をつけてくださいね、まあ、海があったり洪水が来るんで、うん、高いところに逃げましょう、うん、まあ、そういうことを感じました、この、そうそういうのね、あのね、正月初めの頃でしたね、うん、とりわけで生きてるだけで丸儲けだね、そういうことです、まずはいいこと言いますね、そういうことなんで、そう考えてると何でも結構ね、うん、楽しくなる、うん、そんなに大していいこともないけど、うん、悪いこともないって考えた方がいいよね、年金しか入れないしね、うん、いやでもこのね感じがね、あのあいつらにとってはね頭にくるんですよ、そう、ね、そうなんですよ、ね、怖がれ怖がれ思ってるね、そう、怖れ怖れって、ね、そのプルプルするエネルギーを食べて生きてるからね、そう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 、あいつらはあの、ね、本当にそうらしいよね、うん、あのね怖がる人が大好きなんですよ、うん、支配者っていうのは、うん、で怖がってれば俺の言うとになってるなと思ってるでしょ、うん、だからあのねぜひとも笑ってた方がいいね、何言ってんのあの人たちみたいな、 よくほらなんかだからみんな笑いましょう、肉なんかもそうだけどさ、怖がって殺した時の肉が一番美味しいからって、ね、違うよね、わざと牛でも何でも怖がらしてね、うん、日本はやってないみたいなのが結構ね、うん、他の国でやってるって言います、うん、まあ、ということで第1部終わりにしたいと思います、ありがとうございました、ありがとうございました。